なんて聞いてないわよ。これってもしかして、ああ、導き出される答えは一つ。祭壇の間にすでに魔物が入り込んでいる。まずいわ。祭壇が壊されたら大変よ。一刻も早く奴を倒さないと。祭壇の前突撃よ。待て、突っ込むのはまだ早い。こいつ様子がおかしいぞ。ここからが本番ってわけか。面白い。こいつ攻撃が効いてないでゲスか。ずいぶんとタフなやつでガス。ってことはないんじゃない？とにかく攻撃あるのみよ。やつがひるんだぞ。今がチャンスだ。こんなところで負けてらんないわ。ずいぶん落ち込んでるみたい。無理もありませんわ。大切な方が目の前であんなことになってしまったんですもの。あの時私が飛び出したりしなければ、私のために彼は。そのように自分を責めるでない。責められるべきはむしろこのわしなのじゃ。ディルク様、この世界には光の力を継ぎし者たち、すなわち光の一族を守る役割を代々担う一族がおってな、守護者と呼ばれておる。そして何を隠そう、わしはその末裔なのじゃ。だからお前たち二人を守り抜くことがわしの大切な使命だったのじゃよ。ディルク様が私たちの守護者、この世界の王様なのに。そう、王家こそが守護者の血筋じゃ。にもかかわらず、わしは使命を果たせなんだ。守るべきものを守りきれなかったのじゃ。が、しかし、わしは諦めてはおらぬぞ。望みはまだ残されておる。それは、彼を助ける手立てが残されているってこと？わからん。が、行って聞いてみる価値はある。光の女神にな。光の女神？それって確か闇の竜を封じたっていう光の神様でしょ？そんなすごい神様に会えるんでガスか。古より光の一族が訪ね、女神の言葉を賜ってきた場所がある。光の塔と呼ばれる聖地じゃ。わしも直接足を踏み入れたことはないが、その塔の最上階に光の女神のおわす祭壇があると聞く。そこへ行けば彼や世界中を助ける方法を教えてもらえるかもしれないのね。行ってみるか。
わしはどこまでもついていくぞ。私たちもね、ずっと一緒だったんだもの。最後まで付き合うわ。ほら、みんなもそうしたいってね。はい。ああ、うわあ、わしらは本当に頼もしい仲間たちに恵まれたの。行きましょう、光の塔へ。お気をつけて。